全国のキャンプワンの方もキャンプワンじゃない方もこんにちは、ヤキンです。今回ですね、少し前にダイソーから出ました新商品で、調味料ボトル収納ポーチ、こういったものが出まして、これを買ってきました。これを実際にですね見ていきたいなと思います。このチャンネルではこういうキャンプの動画を毎日上げています。毎日上げているので役立つ情報がきっとあります。まだチャンネル登録してない人はぜひ今のうちにチャンネル登録していただけると嬉しいです。さあこれですね、ちょっと開けていきましょうかね。まずこういうボトルが入ってます。詰め替え用ボトルがね入ってますので、これ砂糖とかね塩とかお家にあるものを入れて使っていただければいいと思うんですけど、今回ねこれを買ったのは家にあるこの大量のアウトドアスパイス、これをですね、まあ家にあるときはこれに入れてるといいんですけど、これを持っていくのに使えないかなと思いまして、これ入れていきましょうか。じゃあまずほりにし入るかな。多分ね予想ではこういったものも入れるように作られてると思うので、入るという予想で買ったんですが、どうでしょうか。ちょっと怪しいですねこれ。これね、これ付けれたんですけど、これ本来閉まるものなんですね。ホリンしダメか、入らないですね、これ。ホリンシ入ると思ったんですけど、うわ、ダメか。ホリンシ用に買ったのに。これが折りたためないですね。こんな感じです。ちょっとね、高さが足りないか。はみ出ちゃうんですよね。やっぱり、この高さ。というわけで、やっぱり、このホリンシ、ここに移し替えないとどうしても入れられないみたいですね。2つも買っちゃったんですけど、無駄にしちゃいました。では、これに移し替えないといけないですね。持っていくとしたら。砂糖、塩、胡椒。あと何あります？6本入るんで、オリーブオイル、ごま油、あと1個何？粉状のもの？乳化酸とか。まず6個入れられます。で、これ、女性の方だったら化粧水とか乳液入れてもいいかもしれないですね、これね。また、ホリンシ入れられなかったのが、ちょっと僕は残念です。で、しかもこれ500円商品なんですよ。500円商品2つ買っちゃったんで、1000円無駄にしました。こんなコンパクトになるのに、これがもうちょっとだけ高さあれば、これ入ったのにな。ちなみに、何個入るんだろう。ホリンシ入るか。2つしか入らないですね。面積的に2つしか入らないな。あ、マキシマムも、身長の低めのマキシマムもギリ入らないですね。マキシマムも入らないのか。これもうダメだな。2つしか入らない、アウトドアスパイス向きではありませんでした。とても悲しいですね。もう諦めます。今回の動画はここまで。次回の動画でお会いしましょう。ではまた。